さあ始まりましたカスタムチャンネルです。2時というですね、一番暑いこの時に走り出そうと、私ニューグローブでいきましょう。キーオン、そしてキックをおもむろに踏みます。ふいー、じゃあ行きましょう。はい、ということで始まりました。ギャグで、行く、豊農町、新規開拓ツーリングということでですね、行ってみたいと思います。まあ、光一さんも誘おうと思ったんですけど、何せ遅いんで、ギャグと一緒に走ったらストレスかなと思って一人にしました。まあ、結構やっぱりいろんなお客さんとかお友達とかと、まあ、夜の昆集合ねとか、まあ、あれこれねって言って、じゃあどこ旅に行きますかとか、どこ行きますかってなった時に、最近ちょっとワンパターンかなと。やっぱり新しいところ開拓してですね、あ、ここ行ったことあります、ここ知ってますみたいなのがないと、ちょっと、ダメだなと。ヨノコンの第一人者としては思ってますんで、ちょっとギャグで行けるところを、まあ、充電も兼ねて、まあ、あとダックスもね、走らせて充電しないといけないんですけど、はい、まあまあ、まだダックスはね、パカってシート開けて充電したらいいだけなんですけど、ギャグはね、ちょっとやっぱりバッテリー出すのもちょっと億劫になるんですよね。だからもう走って充電ということで走っております。で、いつかギャグもやっぱギャグ伝説は視野に入れてるんで、こいつがちゃんとまず走るんかどうかっていうところの確認もあるんで、まずは普通に走行して無事に帰ってこれるかっていうところですね。はい、183センチ53歳の男がパーソンズ仕様のギャグに乗って平日の昼間から走るというですね、全く不謹慎な、動画、批判されても仕方ないね、そんな中走りに行くということで、やっぱね、ギャグはね、楽しいんですよ。はい、全然楽しいです。このなんかもっさり感がすごくいいですね。おっと。あとブレーキかけにくいんですよね。ギャグの乗り方ってちょっと説明しますね。ギャグの乗り方ってこう乗るかこう乗るかなんですよ。ガニ股か内股かしかなくて、内股結構悪くはないんですけど、内股にしちゃうとブレーキするときにね、躊躇しちゃうんですよね。踏み替えないといけないというか、届かないんですよ。足のバランスが悪いんで。だからフロントブレーキがカツンでも効いてくれるんやったら、もうフロントだけでね、止まればそんなスピード出てないからいいんですけど、ちょっとね、アクセルオフすらままならんという、今カスさん腰痛いんちゃうのっていうね、腰痛いにもかかわらずギャグに乗ってるっていう。お、誰もおれへん、誰もおれへん。よし、じゃあもう誰もおれへんが帰りによろ。珍しくヨノコンがもう暑すぎて誰もいないですね。よし、まずガソリン入れていきましょう。まずはガソリン、ガソリンをちゃんと入れるっていうことも一つの仕事ですから。さあ満タン入れました、721円。はい、ありがとうございます。ガソリンはどんどん上がるらしいです。だから早めに入れといた方がいいらしいですよ。よいしょ、ゴー。卵かけご飯890円、高い。それはないな、それはない。だって普通に自分でご飯作って卵かけご飯したら100円ぐらい、100円か200円ぐらい、それは高い、それは無理。うわ、めっちゃペットボトル水入れてる人おる。そうか、やっぱ水もあそこで節約すんねんな。はい、鳥居林道を越えました。さっきんとこが鳥居林道の入り口ですね。あ、でもまあ鳥居林道越えてからこっち逆説で走ってきたから、まあ、ここもみんな知ってますよね。
でもなんかめっちゃ開発されてるんですよね。知らんとこ行きたいな。はい、お兄さん下ってきました。この辺り案外なんやろな、どっか遠くに行くとこの通過点になっちゃってるんですよね。だから案外これのこう入り組んだところとか割と集落もあるし、そこまで田舎ではないんですけど、あんまり探せてないっていうのがあって、あ、穴かなと思いますね。なんかぐるっと回って茨城の方から帰るっていう手もありますよね。例えばこことかね、全然ほら右曲がる必要ないじゃないですか。何があんねやろとか思いますね。とほんまない。大概はまっすぐ行くか左行くんで、新鮮かも。何時までに帰らなあかんとかないですから、ちょっと大回りで散策してみましょう。要は茨城に行くんでしょ、こっち行ったら。407か。407です。亀岡407。もうお腹減ってるからね。なんかあったらすぐ食べたいですね。あ、ほんまに新鮮やん。ここ通らへんな、僕。通らんね。407通らないですね。で、まあ、そんなに田舎でもないし、あるんじゃないですか、食べるとこ。やっぱ工場も家も結構あるから、これは普通に期待できますね。うん。いいじゃないですか。結構、山の裾野やけど、都会ありみたいな。すごい。今のとこぐらいでなんか食べ物屋さんあっても良さそうやったけど、なかったっすね。お散歩ツーリングにはいいね。423から、何倍だっけ ?4、うん、忘れたけど。結構いい道。で、またひんやりしてきました。山ん中やから。この令和の時代にギャグでこんな峠を走れるってほんま幸せですよ。綺麗な、滝とは言わんけど、綺麗な水が見えます。ちょっと上がっていくみたいです。ご飯は？ご飯ないじゃん。こことかもなんかいい林道ありそうですね。ほんまに初めてこの道。結構ひんやりしてます。でもなんか京都ってやっぱ熊いるってイメージありますよね。大阪よりも多分。だから大阪の豊能町とかに出る熊って京都の熊なんですよね。おお。たまたまこっちに曲がっただけでなんかいい道やん。なんせこっちはガソリン満タンだから行けるよ。ケッケッケロケッケッケロケロチューって俺なんじゃない。なんかケロケロっていうその何カエルとケロチューってチューなんかチューネズミね。なんかカエルとネズミの歌かな思ってたら歌詞見たらゲットゲットってなってる。なんかね、なんやそれ。ケッケッケロケッケッケロ思ったらゲットやねんね。あれね、知ってました？皆さん、あのちゃんの歌どうでもいい。じゃあちょっと皆さんが分かるので言うと、僕あの最近奥歯抜いたんですよ。まあ、あの歯医者さんにもうええっすわ言うて、もうなんか様子見とかいいっすわ言うて、もうほんまにこの奥歯グラグラしてもう気持ち悪い、もう抜いてください、もういいです言うて、もうなんか止めるのも聞かずにもういいです言うて抜いたんですよ。ほんで僕ね、ほんまに40数年ぶりに思い、多分もっとかな、45年ぶりぐらいに思い出してんけど、みんなわかるかな、僕らのところでは歯抜いたら、まあ永久歯は乳歯やけど、ネズミのハートを変えてくれって言って、なんかその自分の家の庭かなんか軒先にピュン投げるんですよ。わかります？でなんか何だったかな、下の歯やったら屋根の上に投げるんですよ。で上の歯やったら縁の下というか下に投げるんですよ。でそのうる覚えやけどこういうリズムやったような気がするんですよ。ネズミのハートを変えてくれって皆さんはなんて言ってました？はたまたいやそんなんしたことないとか、いろいろ年齢的なこともあるかもしれない。僕らのとこではありました。ネズミのハートを変えてくれって。でそれがうる覚えすぎてほんまかいなと思って、
あのネットで調べたら確かにそういう風習はあるみたい、うん、海外にもあるみたい、そう歯が抜けたら、うん、意味としてはもうネズミの歯がすごい立派やから、まあ、その抜けた歯がもうそのネズミぐらい頑丈で丈夫な歯に生え変わってほしいなっていう、まあ、思いからのね、その風習なんですけど、そうそうそう、美味しいご飯、石だ、え、何あんの、あんのやったら行くで、え、あんのないの、え、あんのないの、ちょっと今のと気になった、あんのないの、やってんの、石だ、やってなさそうやけど行ってみよう、で一瞬気になったんですよ、やってんの、これ、百姓屋の田舎料理、美味しいご飯、手打ちそば、石田、やってんのかな、いやでも1時半までやん、じゃあやってない、ほんまはあそこが本日終了やって、うわー、ああいうの行きたかったやん、百姓料理、これ、今度来よう、ほらあそこ今本日終了やって、うわーやってたんちゃう、こんな遅かったわ、今度来よう、石田、愛犬の散歩道あります、ええやん、今度来よう、営業時間平日土日祝日、ほうほうほう、1時半で終わりって早くない、そうか1時半までに来ない、わーあるにはありましたね、石田、ほんまに石田、今度来ます、石田見つけた、その代わり早く来なあかんけど、11時半に、お、フォルクスワーゲン、チェキで石田見つけましたね、あるにはあるんですよ、今スルー仕掛けましたけど、隠れ里的な、お、これ右行きましょう、茨城、こここれ、あ、なんや、ちょ待って、ここ山のテラスのとこやん、もうわかったわ、ここ山、あれですわ、なんや、なんだ、ここみんな知ってます？山のテラス、前僕がこっちゃんと来たとこね、ドッグランするとこね、なんや、あ、ここか、くるっと回って出てきたわ、ここはもう食べたことあるんですよ、パン食べ放題、そうそう、やっぱ新規開拓が、あれなんで、ここはちょっとダメです、あー、なるほどね、僕最初そこいいかなと思ってたんですよ、これ曲がったヨノコン帰れるんですけど、あえてこっち行かずにこっち行きます、もう最初乗った時ね、ジスペキ R125 ですらなんか足つったりとかしてたけど、毎日乗ってたらなんか慣れてくるじゃないですか、多分それと一緒と思う、ギャグもこれずっと今乗ってたらなんか慣れてきました、全然いける、ギャグで北海道いけると思う、いけると思う、早く飯食わしてほしいな、どうでもいいけど、お腹が減ったよケロチュ、あ、飯ってあるよ、飯うどんやってんの、やってる、お弁当、日替わり、麺どころ、営業中、うわめっちゃやばそうやん、ここやってんの、あれ、え、ちょっと待って、あれで営業中、ほんまにやってんの、ちょっと待って、ごっつ気になる、やってんのいや、ほんまにやってる、これえぐない、えぐない、この雰囲気、やってる、営業中、やる気ないやん、ファストオーダー PM20 やってるやってないやん嘘やんけ、何やねん営業中って、騙された、あ、こっちから入るとか、騙された、ちょっとでも信じた俺がバカやった、そりゃやってないわな、この雰囲気
と営業中ってなってるやん。ほのぼのね、全然ほのぼのしてなかった。引き返すわけにもいかないですね。いやー、ほのぼのにやられましたね。ほのぼのしてなかった。なんやったらちょっとギスギスしてた。でもなんかやっぱり通ったことないとことかね、楽しいですね。こっちからまあ大体こういう風に行く、何て言うかな、行くことがまずないから新鮮なんですよね。で、右の43号線は豊中なんや。豊中？どういうこと？豊中？行ってみようやないか、豊中の方に。曲がろう。曲がります。豊中に行こう。ほんと？あっちまっすぐ行ってた茨城なんです。この道面白いやん。こっち曲がったら豊中です。おお、山道や。大丈夫かな。道幅は狭くなる。大型車は通るのは困難だっていうことらしいです。いいじゃない。落石注意。鹿でも熊でも出てきやがれ。ん？どっち？こっち？どっちか分かれん。あっちもあるから。面白いやんか。くるっと回ってなんかもう自分の家に戻りそうやな。なんか今回も結局ヨノコンのファミマでなんかのイートインでご飯食べてたらすいません。でもここも新鮮ですね。通ったことないと思うけどな。通ったことあるんかな。なんで豊中なんやろ、こっちに行ったら。うわーすごい、すごい坂道。昼間の贅沢ツーリング。おっと、回転数が上がりません。視聴者の皆さんが思う以上に坂は、険しい模様です。ギアを一足落とします。うなりを上げろ、ギャグのエンジン。昭和、平成、そして令和を駆け抜けたギャグ、お前の力を見せてやれ。もありますか。何、警告って出てましたよ。警告ってどういうこと。何を警告してんの。気になった。俺今気になった。何を警告。私有地につき立ち入り禁止。この辺り山菜取りも勝手にしないでください。やってたら警察に。あ、そうなんや。へえ、山菜が取れるらしいです、この辺りは。それだけ自然が豊かってこと。地主の人は怒ってます。勝手に取らないで。出てきちゃいましたね、柚子原の交差点に。これが有名な柚子原の交差点です。そういえばね、1個行ってないカフェあるっちゃありますね。ジョーズプラスって新しくできたとこ紹介したと思うんですけど、その斜め前にずっとあったカフェ、案外僕行ってないんですよね。うん、1回も行ってないですよ。実は行ってないんですよ。だからで、行こうと思うところがこの先のとこです。まあ、いろんなとこ全部行ったことあるんですけど、僕案外ここまだ来てないんですよ。ここね、ここ僕まだ来てないんですよ。ちなみにうちのギャグはこういう小物入れがついてるんですよ。あ、ネジ取れてる。直しとかな。かなりレアなパーツです。
見たことない人多いと思います。エマコーヒー行ってみましょう。やってます。ついから、ここにあどうもです。やっぱ混ぜて飲むみたいな。そうですね、そう、はい、僕が頼んだのはエスプレッソトニックってやつで、混ぜるらしい。コーヒー屋さんなんで、こういうちょっと変わったやつがある。炭酸の入りのコーヒー。じゃあちょっと飲ましてみます。初めて。炭酸のコーヒー。初めて。はい、エスプレッソにですね、炭酸が入った、ちょっとなかなか新感覚の、さすがエマコーヒー、コーヒー専門店だけってすごいなと。で、奥の方でギャラリーとかね、あと音楽のイベントとかもやったりすることもあるんですって。なのでちょっとね、結構アーティスティックな場所ではありましたね。バイクの関連動画間違いせてみそ。
ちょっと不思議なオープニングだったんですけども、始まりました、カサンチャンネルです。今日はですね、アクシス Z ですね。アクシス Z、 じゃーん、アクシス Z のタイヤ交換したいと思います。タイヤ交換したことない人ね、これ参考にしてください。まずこれね、ここブレーキのね、この止めてる2本を多分12かな外します。で、こことここ外してこれを取ります。その時にタイヤがガチャってなるんで、こういうのを用意しておいてですね、この浮かすようにしてみてはどうでしょうか。これね、じゃあやってみよう。いいですね、はい、まずキャリパーを外します。だいたい2万キロぐらい走ってるんで、2万キロぐらい走ってるキャリパーどうなんでしょうね。ずれました。12、2本で、キャリパーが外れます。見てください、新車で2万キロでこんな錆びてます。これを錆び落とししてグリスアップしないと、だからね、取りにくかったですね。浮かすのか、浮かして下ですね、浮かして下です。蒸し回し、ディスク面を傷つけたくない場合はもう僕浮かしてやります。こうやってなら、ディスク面を傷つけないので、こうやってビート落とします。はい、タイヤはもちろん新興タイヤさんです。アクシス Z フロントタイヤなんですけども、これですね、10インチの100の90、10インチ、はい、チューブレスタイヤ SR56 に使います。無事フロントタイヤ交換できました。正式に仕事を会社に辞めるって言って、一発目の仕事がアクシス Z のフロントタイヤ交換でした。一個一個勉強してバイク販売修理ね、いろいろやっていきたいと思いますんで、応援お願いします。お母さんチャンネル、それでは。